日はヘルシー野菜スープを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は旨味たっぷりなヘルシー野菜スープを作りたいと思います。材料はですね、とても手軽なものでかなりシンプルなんですけれども、少しね、作り方に工夫をするだけでシンプルな野菜スープがとても美味しく仕上がります。作り方はすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。キャベツ、玉ねぎ、人参、ミニトマト、ベーコン、顆粒コンソメ、お味噌、オリーブオイル、塩、黒胡椒、お水。今回はこちらの材料で作っていきます。野菜は今回キャベツ、玉ねぎ、人参、ミニトマト、この4種類入れますが、お好みでブロッコリー入れたりとかね、お好きな野菜を入れて作ってみてください。そして今回私は厚切りのベーコンを使いますが、こちらはスライスベーコンだったりとか、ウインナーで代用していただいても OK です。で、今回の隠し味はこちら、味噌です。ベースはね、顆粒コンソメなんですけれども、そこに味噌をねちょっと加えるとコクがアップしてとても美味しいスープに仕上がります。それでは早速こちらの材料で作っていきます。ではまずはじめに野菜を全部切っていきます。まずはじめにね、キャベツから切っていきます。お好みの切り方で OK です。今回私はね、ざく切りにしていきます。こんな感じで切ってくるっと回転させて、ザクザクっとね、1センチから2センチ幅に切っていきます。はい、キャベツはこれで OK です。続いて人参です。人参はまずヘタを切り落とします。で、人参の皮を剥きましょう。皮付きがお好きな方は皮付きのまま使っていただいて OK です。で、人参はね、さいの目切りにしていきます。まず人参を立てて1センチ幅にね、切っていきます。手を怪我しないように注意してください。そうしましたら今度は縦にまた1センチ幅に切っていきます。はい、大体3等分ですね。はい、で、あとはくるっと回転させて1センチ幅に切っていきます。はい、人参はこのようにさいの目切りにします。続いて玉ねぎです。玉ねぎもね、さいの目切りにしていきます。まずね、ヘタの部分とこのヒゲの部分ですね、両先端切り落として皮を剥きます。で、こちらがね、ヘタの部分ですね。で、ヘタの部分を向こう側にして、まず繊維に沿って1センチ幅に切ります。で、この時ね、ヘタはつけたままにしておいてください。そしたらこのようにね、縦に入れたらくるっと回転させて2箇所にこうやって切れ込みを入れます。だいたい1センチ幅になるようにですね。はい、こんな感じ。あとはですね、このまま繊維を断ち切るように1センチ幅に切っていきます。で、残ったこちらのヘタは、ヘタをね、逆の方向に向けていただいて、こう縦にまた1センチ幅に切れ込みを入れます。で、またくるっと回転させて、このまま1センチ幅に切りましょう。で、残った部分はね、こうやってトントンとトントンと切っていただいて、で、最後ね、ヘタだけを取り除きます。玉ねぎのさいの目切りはこれで OK です。続いてベーコンです。ベーコンはね、1センチ幅にまず切りましょう。で、そしたらまた1センチ幅に切ります。で、あとはくるっと回転させて1センチ幅に切っていきます。はい、これで OK です。はい、続いてミニトマトです。ミニトマトはね、丸ごと入れるので、ヘタだけをね、取り除きます。これで OK です。はい、こんな感じでね、具材の準備が整いました。それでは、スープにしていきます。野菜スープって野菜を炒めないで作ったりとか、いろいろ作り方はあると思うんですが、野菜はね、ちょっと炒めた方が甘みが出て、とても美味しくなるので、一度炒めてください。ではね、まず、オリーブオイル。そしたらね、先にベーコンを炒めます。で、ベーコンの油の旨味を出して、その後お野菜を炒めつつ、お野菜にもね、ベーコンの旨味をね、染み込ませたいと思います。ではこれで火にかけます。で、中火でまずね、ベーコンをだいたい1分ぐらいかな、炒めていきます。で、この時にベーコンの油がね、とっても跳ねてくるので、やけどしないように注意してください。はい、ベーコンに少し焼き色がついてきました。そしたらお野菜を入れていきます。玉ねぎと、あと人参。まずこの2つをさっと炒めます。ここにね、塩1つまみ入れます。そうするとちょっとね、野菜から水分が出て、旨味をね、吸収しやすくなります。さっと油が回ったら、ここにキャベツを加えます。そして炒めま
でキャベツを入れて1分ほどねこうやって炒めて少ししんなりしてきたらお水を加えます。であとはここに顆粒のコンソメ、あとね塩1つまみ、胡椒も入れておきます。でこれで混ぜましょう。そしたら蓋をして弱火で15分じっくり煮込んでいきます。そうすることでお野菜がゆっくり加熱されて野菜の甘みが出てきます。火加減はこのぐらいの弱火です。はい、15分経ちました。そしたら蓋を開けます。こんな感じでねお野菜も柔らかくなりました。であとはですね最後残しておいたこちらミニトマトを入れます。ミニトマトはねお好みの数入れてください。今回は5個ぐらい入れとこうかな。でそしたらねこのまま1分ぐらい温めます。で1分経ったら火を止めます。であとはこちら最後に隠し味の味噌を加えます。味噌はですね最初から入れちゃうと風味が飛んでしまいますので一番最後に入れるようにしてください。味噌をお玉に入れてでスープで溶いてから加えましょう。このね味噌とコンソメの相性がね最高にいいんですよ。はいで OK です。また火にかけます。ひと煮立ちさせたら OK です。はいでクツクツしたら火を止めます。これで野菜スープの完成です。はい、これで旨味たっぷり野菜スープの完成です。こんな感じに仕上がりました。野菜もたっぷりで美味しそうに仕上がってます。最後にね、こちら分量外ですがパセリとあとは黒胡椒をかけました。こちらはお好みでかけてみてください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。もう野菜たっぷりですね。ではいただきます。美味しい。野菜の甘みがすごく出てます。最後に入れた味噌が本当に味のアクセントになっててなんですけどちゃんと味噌汁みたいな味噌の味にはならずコクだけがアップしてとても美味しく仕上がってます。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のヘルシー野菜スープのポイントです。まずお野菜なんですけれども、キャベツはざく切りにして、人参と玉ねぎはさいの目切りにしました。そうすることで噛み応えも出て、食べ応え抜群の野菜スープになります。そしてですね、今回の野菜スープは茹でる前に野菜を炒めました。野菜を炒めるときは先にベーコンを炒めて、その後ね、野菜を加えて炒めるようにしてください。そうすることでベーコンのね、旨味をしっかりとお野菜が吸収して、さらに美味しくなります。お野菜を軽く炒めたらあとはお水とコンソメを加えて15分弱火でじっくりと煮込んでください。そして今回の味付けのポイントは味噌です。こちらお好みの味噌を使っていただいて OK です。味噌の種類によって味わいも変わってくるのでいろいろね試していただくのもいいかなと思います。ちゃんとコンソメスープの味がしてそこにコクがプラスされてとても美味しく仕上がります。味噌はですね必ず一番最後に加えるようにしてください。コクもしっかりと残ったまま美味しいスープに仕上がります。材料はね手軽なものでとてもベーシックなものを使うんですけれども炒めたりとかあとは最後にお味噌を入れるだけでとても美味しく仕上がります。作り方はすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はヘルシー野菜スープを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。